たいと思いますけども、世界四大美術館、大体こういうものは、大物はですね、3か4で分類していますね。世界三大になんとか、三大美人と言いますけど、世界四大美術館っていうものは、一つはこれから見ようというルーブル美術館ですね。2つ目は先ほど写真撮りましたよっていう大英博物館、これはイギリスになりますね。3番目はロシアにあるエルミタージュ美術館ですね。4つ目が今日タイトルの方に似てますけども、アメリカ、ニューヨークにあるメトロポリタン美術館、この4つが非常に巨大な美術館、博物館、美術博物館、そういうものなんです。ちょっと地図が小さいからですと、真ん中を流れているのがセーヌ川ですね。で、ルーブル美術館どこにあるかと言いますと、ここに指定塔があります。神の発祥はこの島から始まったわけですね。そしてルーブル美術館のそのすぐ対岸のすぐ近く、ここです。そこにルーブル美術館という、巨大な美術館があります。もともとはこれはパリを守るための要塞として作られたものがベースになっているんですけども、その後そこに王様が住むような城を作ったという、それが発展していったっていうことなんですが、パリは東京ほど大きい都市の規模は持っていませんが、ちょっとこの上見てください。この0と1って書いて、これだけが1キロです。1キロの長さがこれだけなんですね。そしてちょっと見えますか、ここからここまでがルーブル美術館の長い方なんですよ。ということはですね、長い方は700メーターぐらいあるんです。非常に巨大な建物だっていうか分かると思います。ちょっと拡大してみます。ルーブル美術館こんな感じでですね、何がだと言えないんですけれども、あるんですね。そしてその川を隔てて、セーヌ川を隔てたすぐ対岸にあるのがオルセー美術館です。これはまた後日お見せすることになりますけれども、観光客はパリに行った観光客は必ずこの2つには行くねっていう、そういうところですね。これがルーブル美術館に置いてある日本人向けの、案内パンフレットです。無料で置いてあるものなんですけども、こんな形をしています。ちょっと最初に見るとですね、なんでこんな形してるんだろうと思うかもしれないんですけれども、これは建物が次第次第に増殖してきた結果なんですね。だから最初からこんなふうにですね、計画されたものじゃなくて、だんだん継ぎ足し継ぎ足し、伸びてきた、そういうものだったらしいんですね。そしてそれでですね、真ん中に中央入り口ピラミッドというのがありますけど、何年ぐらい前です。誰のことも知ってませんけど、ミッテランでしたっけね。ポンピドーどっちでしたっけ。計画して作ったガラス製のピラミッドです。で、これが入り口にしたんですね。これ入ろうというふうにした。建物の中に入るようになる。地面に入って。で、地面のこの下がですね、地下が非常に広いスペースができてまして、そこが、エントランスロビー。そういうふうになっていて、ショッピングモールなんかもいっぱいできてしまったっていう、そういう品物なんですけれども、とにかく巨大ですので、今ここで言うよりもちょっと見てもらった方がいいと思います。これ、側面を見たところですね、お城ですから、もともとはね、すごく立派な造りをしているわけです。それで、ここから見てですね、そんなに高い建物じゃないですけども、ずもっと先まで見えないところまであるんですね。先ほど言いましたが、600メートル、700メートルありますので、非常に巨大な建物です。下やってみますと、外壁にですね、彫刻がいっぱいついているんですね。パリのこういう建物というのは石灰岩でできています。こんな色をしているわけですけど、なぜそんなんで作っているかというと、実はパリの地下っていうのは、石灰岩っていっぱいいっぱいなんですね。ですから昔から建物を作るときには地下から掘り出してきて、そして上に地上に建物を作ってきて、そうした材料を使ったんですね。だからパリの地
常にもう空洞だらけだ、石灰岩を掘り出した空洞だらけだと言われるぐらい、穴がいっぱい開いているということになるわけですね。分かりますでしょうか。結構ですね、立派な彫刻がですね、めちゃくちゃついてるんですね。この辺の装飾も綺麗ですね。これは先ほど言いましたど真ん中にあるガラスのピラミッドです。これはですね、行った時に朝9時前でした。朝9時前に行ったんですけど、実はもう観光客入るんですね。ずらっとこれだけ並んでいるんです。で、こういうふうにですね、もう9時前からこんな状態ですから、10時11時とかに行ったら大変なんですね。なかなか中に入れないっていうことです。で、観光客はですね、そんなのを待ってられないんですね。ですから別な入り口があります。これはなんとか店でしたかな、カルト店でしたかな、パスがあるんです。3000円ちょっとぐらいですね。それがあるとですね、大体の美術館入れちゃうんですね。何回でも入れちゃう。それは3日間だけ有効なものとか、1週間有効なものって値段が違うんですけど、観光客は大体それ買うんですね。そうしますと、ほとんど並ばなくて入れるということなんですね。ですから、私たちはそういうところで、ちょっと高いんだけれども、時間の方が大事ですから、そういうことを、やるわけですね。で、こちらはもう、すぐ入れます。で、これ、入るときは、荷物の機械通しですね、それからあと金属探知でチェックされます。で、特にパリは厳しいです。ですから、うかつに変な飲み物を持ってきて没収されてしまうということがあります。逆に言うと、ロンドンなんてそういうのは全然やらないんですね。フリーパスです。ところがロンドンは全部美術館はタダですから、無料ですから、お金全然かからない。パリはルーブルに入って800円ぐらいなのかな、金額です。そういうふうに違いがあります。こうやってチェックを受けてですね、入っていく。エスカレーターで真ん中に向かうかな。これがピラミッドの地下です。だからね、人がもう、次なのに行くよ、いるということ。これ真ん中の階段を表すことですね。立派ですよ。ちょっとビデオだと見つかないので飛ばします。これが中央にあるインフォメーションセンターなんですね。で、ぐるっと見舞いてますけども、ここの部分には、何十カ国語にもわたる、翻訳された、パンフレットが、あるわけですね。だからそこに番号がついてたり、いわゆる地図です。館内地図です。それをもらって見に行くっていうことになりますね。で、これまた人が並んでるんですけど、実は普通にルーブルに入るときには2度行列に並ばなくちゃいけないんですね。先ほど外で並んでたのは、地上で並んでたのはですね、危険物のチェックなんです。危険物チェックのために、外で並ぶんですね。このチェックを経て地下に入ったら、今度は、チケットを買うためにまた並ばなくちゃいけない。ですから下手するとですね、1時間それにかかっちゃうんですね。これはなかなか大変ですから、この辺は、チケットユゼを買っていくですね、パスで入っていくっていうふうにしないと大変なんですね。さて、それでですね、ここはデノン浴という入り口に入っていくところは3箇所かなあるんですが、例えばデノンというところからこう入ってきます。で、なかなか作品があるところにはたどり着けないんですね。広いもんですから、延々と歩いていかなくちゃいけない。ちょっと見えるでしょうか。ここにですね、イタリアペインティングと、それからここにモナリザの絵が入ります。ルーブルに来る人でモナリザを見ない人は誰もいませんので、モナリザの場所がすぐ分かるようにですね、あちこちにこっちだよっていう矢印が書いてあるんですね。それでまあゾロゾロとみんな行くんですね。これ天井を見てもですね、すごく立派。当たり前ですね。僕は大島の宮殿だったわけですから、神道を歩いていきます。まあ、この辺りは両側に、ローマ彫刻があったりしますけど、そうすると何か見えてきます。これです。馬車で見たことがある人もいるかもしれない。これサモトラケナ・ディケって言って、ルーブルにおいてはリオのヴィーナスと同じぐらい大事にされている彫刻で
ですね。こういうきれいな羽を持った、彫刻で、これらはあのギリシャ、ヘレニズムですね、あの地中から掘り出されたものなんですけれども、こういうふうにですね、こちら側から入ってきました。レノンですから、ずーっと入ってきて、今階段を上がって、これがこちらに行くとイタリア絵画、そしてモナリザがこれこっちですね。でここではですね、フランス絵画の大作っていうのがあります。こちらにもあるんです。この辺りはフランスです。フランス、イタリアっていうふうに分類されているんですね。で、フランスの大きな作品でもちょっと先に見ておきたいと思いますけど、こんなふうに壁が赤く塗られているわけですけど、結構大きな作品が展示されています。フランス絵画の大作の部屋ですから。これ一番有名ですね。皆さんも見たことがありますよね。ちょっと消してくれる？ダビッドの、ナポレオンの大胆式の絵ですね。これはものすごく巨大でですね、手前に描かれている人物っていうものは等身大よりもっと大きいわけです。で、ついこの絵の前に行くとですね、みんな記念写真を撮りたくなると、今ここに写っている2人の人も、ここは日本人ですけど、記念写真私も撮りました、そういう感じにさせられる絵ですね。